現代の日本、 S 市もみじく森王町。突如町の中に現れた壁の目と呼ばれる隆起物付近で、肩に星形のあざを持つ謎の青年が地面の下から発見された。彼は記憶を全て失っており、自分の名前すらも覚えていなかった。東方丈介と名付けられた彼は、素性が判明するまで後見人の家に住むことを許されたのだった。これは呪いを解く物語。呪いは解かなくてはならない。ここは人ん家の庭か？どこかとんでもねえ場所に飛ばされると思ったがよ、日本の家だよな。あれ、ジョスターさん？いねえぞ。どこか別の場所に行っちまったのか。お、ジョスケ、てめえ、俺を出し抜いたつもりでいい気になってんじゃねえだろうな。俺に勝ったとか思ってんのならぶっ殺すぞ。何のことを言っているのかわからない。カツアゲロードのことを言ってんだよ。なんだかわからねえがてめえ、トラブルを切り抜けやがってよ。ずるい手を使いやがったんだ。そうだろ、平然としやがって、気に入らねえ。おい、上主、なんだあれは。話をそらしてんじゃねえぜ。いいから見ろ、こっちに来る。なんだこれ。ジョス、うひー、助けて。なんだこれは、何が起こってる。ありゃなんかやばいぜ。誰だ、これはお前の仕業か。ソフト&ウェット、スタンド使いか、おめえ。俺は敵じゃねえぜ。聖なる遺体を集めるためにここへ来ただけだ。つっても通じねえよな。なんて言えばいいんだ。何？聖なる遺体だって？通じるのかよ。遺体のことはカツアゲロードのじいさんから聞かされたばかりだ。てめえ、気に入らねえんだよ。上主、人んちで我が物顔に振る舞いやがってよ。俺がてめえをぶっ殺してやる。こいつ、やはりスタンド使い。奥安やシネチーの時と同じだ。今までよくわからねえまま、分かったような気になってたが、異変を引き起こしてるのはさっきのモヤかよ。
詳しい話は後でするからよ。まずはあいつをおとなしくさせるぜ。ヤツの能力は何だ？わからない。俺も初めて見る。いいか！ヤツは俺のもんだ！オープンだゲーム！逃がさねえぜ！行くぜー！
旦おめえを直せばよ。どら！どら！これで全然卑怯じゃねえわ。こいつなんか鬱屈してるっつうか、関わり合いになりたくねえタイプっつうか。上州のやつこんな能力を持っていたのか。よし、こうなったらこっちのもんだぜ。見よう見まねだが、遺体を使って。お、俺。上州、正気に戻ったか。何かんたれてんだてめえ、ぶちのめされてえのか。ダメだ。タキヤ、おい、何をする。え、まだ戻ってないようだから殴ったんだけど。ああ、それもそうだな。もう一回光を浴びせとくか。それが聖なる遺体。あんたの話を聞かせてくれ。つうわけなんだよ。信じられそうにない、突拍子のない話のように思う。だが聖なる遺体は俺自身のことを知る重要な手がかりだ。分かった、一緒に行こう。よろしく頼むぜ。ん、この家他にも家族がいるのか。ああ、でも今は誰もいない。俺と上州以外はみんな外出してるはずだ。どうした？いや、さっきそこの物陰に誰かいたような気がしたからよ。何？てめえは！東方丈介、この世界でお前に出会うとは。不愉快極まりない。やかましい！てめえ、こんなところに出てきやがるとは。平義景、なんだって。まったく、つくづく因縁というものを感じるよ。な、え、キラヨシカゲが、ふ、二人？何のことだ。この世界は私たちの森王朝に似て過ごしやすそうなところだと思ったが、よもやお前がやっててくるとはな。異変のせいだかなんだか知らねえがよ、しれっと二人になって生き返ってんじゃねえぞこら。We'll be right back.
認するぞ。キラヨシカゲはどっちの男だ？どっちもキラだぜ。跡形もなく吹き飛ばしてやる。私たちの爆弾でな。オープンだけ。私のスタンドに興味があるの。その頭まだ爆破させていないはずだが。けなすやつは許さねえ。しまった！こんなもんかよ！東方丈介、これで今夜は久しぶりに熟睡できる。確認するぞ。キラヨシカゲはどっちの男だ？どっちもキラだぜ。跡形もなく吹き飛ばしてやる。私たちの爆弾でな。オープンだけ。行くぜ！
これは触れると爆発する能力。クレジンヨット。なんだ私のスタンドに興味がある。嘘だろ。遠慮なく食らいとない。お前たちはここで何もかも吹っ飛んで消える。キラークイーンみたいだと。とんでもねえ怪物だぜ。私と同じ。射程域内入ったぜ。なんて口。こんなもんで。これは失敗だ。で、行くぜ。戻れ。行くぜ。もキラどういうことだ。待て待て待て、俺もよくわからねえ。今頭の中を整理すっからよ。クレイジーダイヤモンド、相変わらず気に食わん能力だ。だがいずれ必ず吹き飛ばしてやるぞ。待ちやがれ。てめえらも聖なる遺体を探してんのか。遺体などはどうでもいい。なんだと。じゃあ何しにこの時代に来たっつんだよ。私たちの望みは平穏な生活、ただのそれだけだ。ふざけたこと言ってんじゃねえ。殺人が趣味のくせによ。お前たちは嫌いを仕掛けなのか。ああそうだ、もっともそちらの望む
キラヨシカゲではないがな。何？おい、ジョースケ、何が起きたんだよ。記憶がね、飛んじまってる。俺もよくわからない。大丈夫か？顔色が悪いぞ。あれ、なんだっけ。お、来たぜ、共鳴がよ。この近くに聖なる遺体があるんだな。俺の仲間たちも遺体の部位をいくつか持ってる。いや、ひょっとしたらもうすでに全部揃えたところかもしれねえな。よし、じゃあ俺をあんたの世界へ連れて行ってくれ。何？なんだ？お前らどこに行くんだ？ひょっとしてヤスホのところか？俺も行くぞ。俺も連れてけ。お、当たり前だ。抜け駆けはさせねえぞ。キラヨシカゲと聖なる遺体か。俺のことを知る手がかりがつかめるかもしれない。